ようこそ。今日はどうしたのだね。それなんだけど、ビクトルはゾウマって知ってる？無論知っている。よかった、ここがダメだったらお手上げだった。ゾウマについて教えて。ほう、お前ほどの存在が頭を垂れ教えを乞うのか。首相でしょ。愉快ではあるな。しかし最近はゾウマが流行しているのかね。半年ほど前の話になるが、ある人物からも依頼を受けたんだよ。確かそう、鉄仮面と言ったか。ビンゴ。聞きたかったのはその鉄仮面のゾウマ、ゾウマゼノンについてだよ。あの未完成品はどうだった？よ、名前があるということは一応の完成は見たのか。あれで一応なの？私たちコテンパンにされたんだけど。ん？あのゾウマが？それほどの力を持つとは思えぬが、詳しく説明してみたまえ。そうか、そんなことになっていたか。笑い事じゃないんだけど。というか、なんでファントムソサエティに協力してるの？そう睨むな。我が輩は対価に見合う仕事をする。それを咎められる言われはないぞ。そのせいで苦労してるんだから、恨み事の一つくらい言わせてよ。お前らもファントムソサエティも我が輩にとっては同じ様なに過ぎん。美学ってやつ、人間を頑固にさせる要素の一つだよね。美学などという綺麗なものではない。せいぜいで心情といったところだ。いいね、それなら。あなたの心情に従ってこっちにも情報をお願い。我が輩はあれについて確かに知っている。だがお前が欲しているであろうことはほとんど知らんのだ。どういう意味？我が輩はゾウマに関する知識を与えたに過ぎぬ。ゾウマゼノンは鉄仮面が独力で完成させたと言っても過言ではない。空振りか。じゃあ鉄仮面に教えたっていうゾウマの知識だけでも教えてよ。その程度ならたやすいことよ。ああ、対価はいいぞ。面白い話を聞かせてもらったからな。かつて神は土から人を作った。そういう意味では神こそが人の親だ。子は親を真似ながら育つ。親を真似ることで成長し、親にできたのだから自分にもできるはずだとな。人間は神の何を真似たの？魂の創造だ。傲慢にも人間は神を模倣し、魂を創造しようとしたのだよ。それでゾウマができちゃったわけだ。しかり、人に作られたか弱き魔は悪魔を取り込むことで強く成長した。だがゼノンにはそのゾウマの原則に加えてもう一つ力の…コベナントだね。しかり、あれの設計思想はコベナントを取り込む、その一点に集約されている。コベナントによる才能の引き上げ、ゼノンの魂はその恩恵のすべてを戦闘行動に回せるように作られている。そんなことまで知ってるの？無論。我が輩を誰だと思っておる？おそらく能力の底上げに耐えうる強靭な肉体もすでに備えているはずだ。あの形こそが人としての魂を持てるミニマムで、人を凌駕する力を持てるマキシマム。会話が通じないわけだ。まさにコベナントの器にして万人である。ねえ、弱点はないの？
月だ。ゾーマという種は新月の時に力が弱まるという、宿命的な弱点を抱えている。月の満ち欠けは悪魔に影響を与えるが、ゾーマはことさらその影響を受けやすいのだ。だがそれはあくまでも通常のゾーマの話。コベナントを取り込み進化を遂げたゼノンはもはやゾーマという種すらも超越しているかもしれない。新月か、もうそれにすがるしかなさそうだね。ありがとうビクトル、少しだけ光明が見えたよ。どの演目を望むのだ？